な歩道のようです。しばらく歩道を徐行します。ラスト京都山科店前です。国道1号線は右側の道路です。交通量が多くて右側の道路に行けません。このように迂回したいと思います。滋賀県に入りました。横木2丁目交差点も国道1号線が右側の道路です。交通量が多くて右側の道路に行けませんので、このように迂回したいと思います。国道1号線に戻りました。あちらのおじいちゃんについていくことにしました。おじいちゃん、かなり速いです。こちらはクロスバイクなのに差がついています。ここから上り坂です。上り坂なのにおじいちゃんがどんどん登っていきます。もう豆粒のようになってしまいました。
よ、おじいちゃん。この交通量で一人で走りたくないよ。おじいちゃんすごい。おじいちゃんを見失いました。体力も限界なのでここで小休止します。ご視聴ありがとうございました。